をつけください。残り試合時間30秒。10秒。残り試合時間10秒。ただいまの試合は時間切れ引き分けとなります。男子部さくらペーブルワッシュレフリーとしまったか。そうではなかったらごめんなさい。しかしおっと、これは同士打ちを刺さってチョップで2人まとめて、さあダブルチョップ。しかしこれは効いていないのか。さあちょっとそのやられてる姿は若干キョンシーみたいであります。サクラペイルワン、おっと、さあ今度はダブルアームから得意のダブルアームバックブリーカー、おっと岩本にも放っていったダブルアームバックブリーカー。さあそして石田がトップから、さあダイビングしてミサイルキックカウントアツ。これはさっきのペイロン前にあった。さあしかしこれは石田チャンスであります。逆エビになっている。あとしかし石田から丸め込んでいく。これがペイロン11分30秒、小中ベルワン選手の勝ち。さあ、スレーワン氏のゴングが知らされてまいりました。さあ、何やら翔太も早くもこの暑さに勝ってるんでありましょうか。ダブルブレンバスターいきますよ。え、さっきやり方わかんない。違う。僕ダブルブレンバスターやり方わかんない。ちょっともう一回教えてもらっていいですか。わかんない。何年プロレスやってんだ。5年やってるんですけど。もう一回ダブルブレンバスター。ありました。はい、ブレンバスター。なるほど。で、よいしょ。あ、よいしょ。そう、そうやって。よし、違う。あ、ちょっと、あ、ダブルブレンバスター。さあ、バントをつけてのファイナルバリオスプラッシュ。しかしこれは誰もいなかった。さあ、このマントをつけている分5倍の重さがかかってしまったスライディングリーは大輔ホールの体勢。おっと、ショートが大輔を場外に投げて、さあ踏んでいく。13分4秒、翔太選手の勝ち。翔太選手の勝利です。さあ、ここまでの2人の勝利、翔太が
会から参戦させてもらってますが、改めてご挨拶させていただきます。ブレイブスの超人者ジバリオンです。自分ちょっとプロレスに対して思うこととかがあって、ここ数年ちょっとプロレスから距離を置いてたんですけど、翔太も大輔君もまだ若いけどどんどん強くなって、やっぱプロレスは甘くです。これからも自分ヒートアップさんに参戦させていただくつもりですけど、まだちょっとブランクもあって一人じゃちょっと心もとないんで、仲間のもう一人バリオンを誰かにやってもらいたいと思ってます。皆さんの言いたことはごもっともだ。分かる分かる。ああどうしようかな。頭チリチリだしな。あしょうがない。翔太くんやってくれるかい。お疲れ様でした。上手くないな。ああどうしよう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 。バリオンに一人ひょうきん者が欲しかったのにな。どうしようかな、どうしようかな。誰かやってくんないかな。あいつポーズだしな。どうですかね、どうですか。ここら辺の女性の方、モモバリオンとかどうですかね。やってくんのかな、どうしようかな。大輔、ありがとう。大輔まで。大輔、一体誰ですか。私はこのリングを悪から守るため、ハルカキングよりやってきた超人勇者、いや伝説のデスティニーの超人勇者。私はこのリングの制御を守り、悪を挫く超人勇者、いや伝説のデスティニーの超人勇者、ディ・バリオン。ジバリオン、君もこのリングで私と一緒に悪を滅ぼそう。どうだい。いいだろう。これから一緒にジバリオン、そしてデイバリオンでこのリングを悪から守ろうじゃないか。いいだろう。やればいいでしょ。王子の皆さん、これからは
我々がこのリングを守っていきます。まずはあのサクラ・ペールマンとかいう、あんな変なメイクした、ヤマンバみたいな怪物をまずは退治してやる。これからも我々の応援よろしくお願いします。我々が超人勇者 D&G バリオンズ。オラすごい、危ない、危ない。今度はコーナーに飛ばすが、逆に振り返したリンゴが、しかし吉野もキックが待っていた。さあ、しかしこれはカウンターのスパインバスター。吉野がさあ、ジャンプしてダブルアップ。まさにコンドルが獲物を狙うかのような、さあ強烈なに落としてまいりました。さあ、そしてカウンター、ローガンライト、スープレックス、北斗玄幕はカウンター2。飛ばすが、よし、振り返す、振り返す。今度はリンゴが、これはモンキーフリップで投げていった。さあ、これはミドルキックから、スイムングループにもう一発打っていった。今度は3発目はソバット。さあ、リンゴが、これはアビスヘリか。さあ、ラリアットかわしてバックドロップ、着地したリンゴ。さあ、リンゴ強烈な張り手、吉野返す方のトロスキック。さあ、そのまま担いで担いでダブルエフォーホールド体勢へ赤ツー。さあ、リンゴ危なかった。しかし吉野が右手を突き上げる。さあ、バックを取って狙うのか、アスリートジャーマンホールドしていくぞ。1分35秒、吉野達彦選手の勝ち。5分というところで、ここまで完全に2対1の状態。カメラは張っていくが、リンゴはかきむしり。こういったところがある意味このアラケンとより2つのこのラフサップを使いこなすチャンゴ。田村にとってはこのアルが蹴散らして何を狙うんだ。さあ、チャンゴの肩にアラケンが乗って、ものすごい落差でグッドスタンプ。さあ、ドリーシャスティックランドコンディジャックナイフはスタートカットに入る。さあ、試合時間チャンが、チャンゴの竹むしり。しかし高梨がハニバサミから足を離れてまいります。おっと、さあ、これは相手に対してツイスト、チャンゴの足はリバースのインディアンデスロック。カメラがこれは投げ返した。ボールの体勢、片指の体勢、カウンター2。さあ、高梨が青木を分断している。カメラがこれはチャンスか。さあ、ロープに走って、いや、PK をかわしたチャンゴ。チャンゴの蹴りを田村がかわす。さあ、田村が今度はコーナー、いや、逆に投げ返しました。ウルトラタイガードロップをさせない荒剣。チャンゴ、左右離していく、ローキック。サバット。今度はイラブパンチか。さあ、いや、しかし、リバースショル。さあ、かかって返した。あと、テッシーが。サミング、さあ、おっと、そのまま丸かけるぞ。19分46秒、ジャンゴ選手の勝ち。違うよ、アラケンさん、ちょっと一つ訂正していい？俺、
ここ久々じゃなくて初めてなんだよヒートアップって。どんなことやってんのかなって、初めてね、初めてでワクワクしてたけど、お前よ田村は久々だよな。スタイルインの最終興行で会った以来だよな。お前よ何も変わってねえなと言うと思ったら、お前弱くなったんじゃないの。俺一人に丸め込みで負けたこととかあるっけ。お前俺一人でも倒せるよな。あなんなら今日一人でやってやったよな。あアラケンさんの力も借りずに俺は一人でお前を倒してやった。お前と今シングルやったら俺勝つんじゃねえのな。あ代表シングルやろうぜ。くそー、したんだよ。しかも前回から立て続けに。それが何を意味するか分かってるか。勝たなきゃいけねえんだよおめえさんは。エースとして。そのために何が必要か分かってるんだ。広志塾地獄の夏合宿。おやるぞ。お参加する勇気はあるか。お願いします。やります。もう意気消沈してる暇はねえんだよ。やるぞ。締めてもらおうか。その前に今の田村和弘に必要な一言。絶望は愚か者の結論なり。絶望するのは誰だってできんだよ。みんな楽な方に流れるんだよ。でもあんたは愚か者じゃねえ、田村和弘だ。やるぞやるぞ地獄の懐かしく。はい、ついてこれるか。はい、よーし、ついてこれ。じゃあ締めてもらおう。塾長にいい言葉をもらったんで、なんでしたっけ。絶望は愚か者の結論なり。絶望は愚か者の結論なり。絶望は愚か者の結論なり。渡ります。今日はこの言葉で締めたいと思います。絶望は愚か者の結論なり。ヒートアップで締めましょう。絶望は愚か者の結論なり。塾長よろしいですか。塾長は。じゃあ皆さんご起立お願いします。絶望は愚か者の結論なり。塾長が絶望は愚か者の結論なりと言ったら、みんなでヒートアップで締めましょう。絶望は愚か者の結論なり。絶望は
愚か者の結論があり、塾長、お願いします。ご唱和ください。絶望は愚か者